ハリネズミフード5種類、コオロギ、ミルワーム。で、お水と回し車。ライトオフ。メープルちゃん、ご飯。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 メープルちゃん、ご飯。ご飯。ご飯食べに行って。ご飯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 。違う。今日は小屋めくった。めくったらもうダッシュでこっちに行った。メープルちゃんのすごいところは多少ライトをつけても同時ひんねんな。これすごいなって思うわなあ。ちょっと大きくなったなあ。あんまりわからんな。運動量が多いからな。へいへい